さあ続いてワイド中継です。今日は秋の味覚しいたけの話題です。茨城県は木に菌を植えて作る原木しいたけの栽培が盛んですが、今年鉾田市の栽培農家が全国生産者大会の生しいたけ部門で最優秀の林野庁長官賞を受賞しました。手間暇かけて大切に育てられたしいたけ、鉾田市の農園からリポーターの菊池さんがお伝えします。菊池さん。はい、立派なしいたけ、こちらが日本一に輝いたしいたけです。で、傘を見てみましてもとっても厚くて、触ってみるとしっかりとした弾力があるんです。今日はこのしいたけを作った農園にお邪魔しています。お忙しい中集まっていただきました林さんご一家です。こんばんは。こんばんは。親子2代、そしてそのご家族でしいたけ栽培をされています。ご主人はこの方です。林幸雄さんです。どうも。こんばんは。30年前からしいたけ栽培を始められて、10年前にはそれまで勤められていた会社を辞めてしいたけ一本で頑張っていらっしゃるということなんですね。林さんの作るしいたけのご自慢はどんなところでしょうか。そうですね、私が作るしいたけは肉厚で大きめのものを生産するように頑張っております。はい、この本当に立派なしいたけ、今日はその栽培方法を林さんに教えていただきながら見ていきます。はい、まずはこちらです。はい、栽培にはこういった木を使います。栽培に使う木をホダギと言います。林さんはホダギに奈良の木を使っているんですね。奈良の木は柔らかいのが特徴なんです。で、この木にしいたけの元となる菌を植えていくんですね。はい、これがしいたけになる菌ですね。これを木にこれ穴開けたところにこういうふうに打ち込むんですが、これ大体1本の木で25個から35個ぐらいの間で打ち込みます。はい、そのたくさんの菌を一つ一つ手作業で入れていくんです。はい、そうです。で、こうした木を使った栽培方法を原木栽培というんですが、手間と時間がかかるために今ではされる農家は少なくなってきているんです。で、こうして菌を入れた後の木はこの後ある場所で静かに置かれることになるんです。今日は暗いので VTR でご覧ください。この農園の近くにある森の中です。森の中は静かで、そして程よい木陰になるためにホダギの中で菌が増殖するにはもってこいの場所なんです。ここで1年半から2年ほどかけて菌はホダギの中にしっかりと隅々まで行き渡ることになります。さあ、ただこのままではしいたけは生えてきません。生えるためには刺激が必要になるんです。そこでもう一手間、こちらです。林さんお願いします。はい、なんだこれ。ちょうどホダギが水から上がったところです。水。この石で作った水槽の中、こちらは地下水が入っているんです。で、こうした水にホダギは半日から1日ほどつけられて引き上げられるということなんですね。林さん、水につけることでどういった効果があるんでしょうか。はい、これを水につけることによってしいたけの芽に刺激を与えて発生を促進しますのと同時に、ハウスに広げてからの水分補給ですね、これを水分を吸って大きくなります。はい、水を与えてしっかりとしいたけを目覚めさせるということなんですね。はい、で、ここまでの作業でおよそ2年かかっています。長い作業です。ただここからが急ピッチに進みます。それがこちらです。いよいよキノコが生えてきます。水から出されたホダギは3日から4日の間外に置かれて、その後は安定した環境に置かれることになるんです。その安定した環境というのがこちら、ビニールハウスの中にたくさんのホダギが並んでいます。キノコも生えてきていますね。で、若干暖かいんですけども、こういった温度管理ができる場所でキノコをどんどんと育っていきます。で、こちらビニールハウスにホダギを入れた日にちが書いてあります。今日は25日なのでちょうど2日前のものですね。ちらほらとキノコ生えてきているの分かりますか。小さい可愛いですね。2日で生えてくるんです。
そして5日後、 5日後、ここ見てください。あうわあ、かなり出てきました数も増ね。えて大きさも、はい、大きくなっています。あ、たくさんありますうね。ん、で10日後、 10日後こちら、ここにあるキノコ、10日経つとこんなに大きくなるんで大す。きくなったわ、これは。はい、木の至る所からキノコがたくさん生えてきています。林さん、このキノコ一体いくつぐらいあるんでしょうか？ちょっとホダニはだいたいこのハウス2000本から入ってます。だけどキノコはちょっと計算できないぐらい出てますね。そうでしょうね。林さんでもわからないぐらいたくさん生えているということなんですね。で10日ほど経つとやっとキノコを収穫できるということで、はい、今日は一つちょっと収穫させていただきます。どうぞどうぞ。どうやって取ればいいですか？このジグを持ってこうちょっと曲げてもらえば取れると思います。これも立派だね。具を、結構硬いですね。しっかりとしています。しっかりと生えていますが、あれ取れないかな？取れます。取れました。大きい。いやこんなに太いのでね、取るのも大変なんですね。林さん、はい、ここまで育ててきて収穫の時にはどんなお気持ちになりますか？そうですね、やっぱり初期からホダニ作り発生まで、やっと本当に感激ですね。皆さんに美味しく食べていただきたいと思います。はい、そしてこれだけの木を並べたり、また木を使ったりして栽培するの大変なんじゃないですか？まあ杉だからね、なんともないですがね。はい、でその林さんのしいたけ、今度はお味が気になりますよね。そこで奥様が今日はしいたけ料理をご用意してくださいました。すみません。よろしくお願いします。ありがとうございます。で奥さんが作ったのがしいたけ汁ということで、しいたけが1個丸々入っています。これもまた大きいですね。これを失礼しましていただきます。いやもう持てないぐらい大きいんですよ。いや、こんな大きいの初めて見たかもしれないですね。立派ですね。うわ、プルプルしますね。しっかりとした肉厚があって、本当に噛み締めるとしいたけの味がじわーっと出てきます。本当に美味しいです。ありがとうございます。たまりそう。そして、料理はこれだけではないんです。うんこれからの季節にぴったりなこちら、息子の陽一さんが今試作中ということなんです。しいたけピザ、これ出来はいかがですか？思った以上によく出来上がりました。手間暇かけて作った原木しいたけなので、味わって食べてほしいです。あとクリスマスに向けて美味しく食べてほしいです。はい、じゃあちょっと1個食べてみようか。やっぱ取るのはしいたけですね。はい、ありがとうございます。今日はお忙しい中、本当ありがとうございました。ありがとうございました。はい、家族で愛情いっぱいに育てるしいたけ、収穫の最盛期を迎えた鉾田市からお伝えしました。いやー、でもしいたけ汁こんな大きさありましたよね。こんなに大きいのなかなかねないと思ったら、手間暇かけて育てると育つんですね。しかも綺麗な形でね、はい、本当にびっくりしました。はい、今日は鉾田市からお送りしました。